ドフェリーターミナル、今から向こうに止まっている青いフェリーに乗ります。高松駅で、チケット取りました。チケット取れて、今上に上がっていこうと思います。見てみる？上行ってみる？うん。展望テラスにやってきやました。ってきました。もう見て、雲がすごい面白い。あれは何道路って湾岸線やね。湾岸線？湾岸線の道路。今朝の8時前です。空が綺麗。昨日まで雨が3日間ぐらい降り続けて、関東はすごい雪でしたが、今日はすごい晴れ、すごい晴れではないけど、雨は降ってなくてよかったです。今から葵に挑戦していきたいと思います。なんかこれでいい。面白い。宇宙船みたい。かわいい。ああ、いい。Have your QR ticket ready and scan it one by one and enter slowly. 今日もジャンボフェリーをご利用くださいまして誠にありがとうございます。この船は小豆島経由高松行きです。中央よりの大型ディスプレイに船内マップを表示しておりますので、お座席の確認にお役立てください。お子様からは決して目を離さないようお願いいたします。特に扉の開け閉めの際、指や手を
補充的やったー。充電器。充電そろそろ出港の時間です。デッキに上がってきました。すごい晴れてきました。もう一個上あるけどね。もう一個上行く？今日もジャンボフェリーをご利用くださいまして誠にありがとうございます。この船は小豆島経由高松行きです。自由席は2階の右後方にございます。プレミア席は2階の前方、2階の左後方、3階の前方と後方にございます。中央ロビーの大型ディスプレイに船内マップを表示しておりますので、お座席の確認にお役立てください。おしゃれだルーね。ムは2階の後方デッキと3階のゲームコーナー内にございます。お願いいたします。まだ上あるね。特に扉の開け閉めの際、指や手を挟まないよう十分にご注意ください。いつの間にかっていうか、さっきからおったよ。さっきさ、
海に浮かぶテラスリゾート青いです。小豆島坂瀬港を経由して高松東港に向かいます。皆様に客席のご案内を申し上げます。自由席は2階の右後方にございます。平面席は2階の前方、2階の左後方、3階の前方と後方にございます。客席はすべて禁煙となっております。出てちょうどあれじゃないだっけ立食フェリーやっけあれ確かわかんない。3階の原付コーナー内にございます。ペットをお連れのお客だけど様は同じフェリー会同じようなフェリー会社だペットから専用エリアをご利用ください。あれだよ航路とかが会社とかは違うけど豪華客船ではないああ、そういうかことね。カーフェリーってことです。レモンうどん食べています。途中からになりましたが、そしてこっちのうどんは島うどん、島うどんなんだと思いますが、はい、これはねぼんち揚げなんですよ。なんとぼんち揚げがうどんの中に入っています。これも聞いたことないよ。どうぞ。美味しい。This is restaurant to udon area. If you have this is eating udon, please give your seat to the next person。 person か。こういうのもあんまり聞かないけどね、うどん専用席とか。初めて聞く。船はただいま明石海峡航路に進入いたしました。
してリンクがするのはあ、こっち。これです船でしか、ジャンボフェリーでしか手に入らないね。缶バッジコレクション。これ高松から帰る人とかは、普通の人ならこの普通の人ってガチャガチャ。子供じゃなければ大人料金が10円安くなるっていうガチャガチャ。面白い。これ中身よく見たら回数券が出てきました。水オーソドックス。がそれも一番なんか普通っぽいのが出たね。青い限定のやつ。あ、よかったじゃない。オーソドックスなものの青い限定の。よかった、青いに乗ってるから。同じだ。ちょっと。今貸し切りなので撮らせてもらってます。ねえ、お風呂もあったね。お風呂もプラス500円で入れます。ただタオルとかはないので自分で用意してきてください。「
島坂手港に到着いたします。着岸の際、衝撃で船が大きく揺れる場合がございます。お席をお立ちになっているお客様はお近くの手すりなどにおつかまりください。繰り返しご案内いたします。着岸の際、衝撃で船が大きく揺れる場合がございます。お席をお立ちになっているお客様はお近くの手すりなどにおつかまりください。まもなく坂手港に到着いたします。なお、高松行きのお客様は船から降りることはできません。坂手港に到着いたします。着岸の際、衝撃で船が大きく揺れる場合がございます。お席立ちになっているお客様はお近くの手すりなどにおつかまりください。繰り返しご案内いたします。着岸の際、衝撃で船が大きく揺れる場合がございます。お席立ちになっているお客様はお近くの手すりなどにおつかまりください。まもなく坂手港に到着いたします。皆様、ようこそジャンボフェリーへ。この船は瀬戸内海に浮かぶテラスリゾート青いです。高松に向かって航行しています。皆様に客席のご案内を申し上げます。自由席は2階の右方向です。さっきあそこからさ、ここのところ見えてたじゃん。見えてたよ。どうやって行くんやろうってプレミアム席の角の右側に入るところあるなと思ってで行ったら、さっき下のところに行ったんだ。まだ階段あったから、そこから行けるんだって。東港に到着しました。今から下船していきたいと思います。ほとんどみんな小豆島で降りてしまったのでガラガラです。お土産屋さんも閉まっています。さっきそうだ、動画撮るの忘れたけどジェラート食べました。
ああ、そっか、忘れる。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。本日もジャンボフェリーをご利用いただきまして誠にありがとうございます。